おはぴよー、どうもひなぴよです。それでは本日も小倉瀬続きやっていきましょう。前回はあれですね、なんかリポリンがさくらちゃんに告白の練習を強要してなんかドジこいたらしく、代々木たまちゃんが放送室のお片付けをしましたとさ、めでたしめでたしみたいな感じだったと思うんですけど、さあ、たまちゃんからあとは人変えで、源氏くんかその大森かなちゃんに切り替えることができるので、まずじゃあ、源氏くんからいこうか。やあたま、秋葉くん来たわね。あれ、何か掴んだって感じだね。さあどうかしら。たま、何を掴んだんだろう。これは琴ノ葉とかなのかな。こっちかな、これかな。あ、違う、関係ないのかな。ん、琴ノ葉じゃないのか。特にはなさそうだから人替えでたまちゃんにすればいいのかな。ん、あ、そうか、これで居合わせをさせなきゃいけないんだ。これでしょ。へー、リポリンちゃん結構面白いことしてくれたわねみたいな、琴ノ葉を使うんだね。リポリンちゃんが放送室に置いてったお土産楽しめそうだわ。え、何それ。何かしらね。気になる言い方するな。知りたい。知りた、いや、どうせ報酬取るんだろ。バレたか。油断も隙もないね。いいよ、リポリンに聞く。そう、あっと、そろそろ行くよ。放送頼む。呼び出しね。じゃあジュース1本そっちの報酬に回すわよ。わかったわかった。これから忙しくなりそう。ってことで、たまちゃんは OK かな。で、人替えで源氏くんに変えましょうか。さあアジトに行くかと。 OK、 ちょっとくしゃみが出そう。操作しながらくしゃみが出たらごめんなさい。よし、行くぞ。くしゃみしそうになりながらさ、セリフを読むのすげえ大変だった。さっき森助くん似合うね、その金髪で。ここかな。あれ、アジトに来たけど、アジトに来たけど、あ、なんかすんのかな。うん、違うな。あ、でもこれ琴ノ葉使うで合ってるっぽいね。居合わせかな、こっちじゃない。さっきのこれじゃない。楽しめそうだわ。あ、違うわ。ん、何だろう、こっち違うな。今じゃあちょっとやめて人替えしてみようか、大森かなちゃんに。お、終わったね、告白がね。予想通り、やっぱり振った。なんてやつなの、小安。あいつだけは絶対に許しておけない。で、ここで飯田橋めぐちゃんになるんだね。オッケー。かなという子が孤立した時に接触。はい。あ、ごめんなさい、大丈夫？あ、目開いてる。あら、なんかキャラチェンジ、演技力抜群の子なのかな、この子は。私ったらドジなんだから、ごめんね。いえ、そんなこと、私もちょっとよそ見してて。え、そう。あ、なるほど。な、何？小安さんでしょ。さっきこの辺りにいたもんね。あ、違うわよ。なーに隠してんのよ。かっこいいもんね。どこが、最低よ、あの男。見てるだけで腹立つ。ん？穏やかじゃないわね。あ、もしかして。もういいでしょ？じゃあ。待って。私はメグ。わかる。わかるわよ、その気持ち。は？振られたんでしょ。バカ！私じゃなくて私の親友！まあ、とにかく振られたと。それでムカついてるのね。でもさ、しつこくない？振られたんなら諦めなきゃ。あなたには関係ないわ。そうかしら。私も小安くんに興味あるのよね。だから
あいつ楽しんでるのよ、振るの。まさか。ほんとよ、ドラマチックな告白しろって。告白した子に説教なんて。へえ、偉そうなやつね。さすがモテオ。言われる側にもなってみなさいよ。かわいそうに、ずっと泣き続けて。それは本当かわいそう。私の言うことなんて誰も聞かないけど、あいつはクズよ。ふむふむ。あいついつか痛い目にを見るに決まってるわ。そっか、私もそんな気がしてきたわ。うん、ひどいやつね、こやすのやつ。私も腹立ってきた。そうなの。うん、頑張れ。あなたは。ああ、大森かなよ。それであなた、大森さん。難しいな、めぐちゃんのこの明るいキャラっぽいのをやるの。大森さん、打倒こやす。えいえい、おん。おう。じゃあ。じゃあ。なんなの？これでいい。遅い部、噛んじゃった。放送部より連絡です。青い鳥はカゴに入れましょう。繰り返します。リーダーの呼び出し、行こう。なるほど、これで呼び出して、あーすごい、みんな光ってる。じゃあ源氏くんはさあアジトに行くか。ここはもうじゃあいいのか。で、リポリーン。放送部より連絡です。青い鳥はカゴに入れましょう。繰り返します。ありゃー、呼び出した。私何もしてないのに。リーダーに呼び出されちゃった。アジトに行こう。噛んじゃったね。アジトに行こうね。あ、こっちじゃないわ。これで。リポリンの BGM はこのリポリンって感じがしていいね。で、来ましたよと。さ、ここでみんなを待とうっと。OK。で、人変えで、じゃあ今度はカンタ君でしょうか。放送部より連絡です。青い鳥はカゴに入れましょう。繰り返します。ありゃりゃ、いいとこなのにね。リーダーの呼び出しだよ、クリー。覗き魔がいるなんて早く捕まればいいのに。火のないところに煙が立たぬ。これ、今は A 使えないんだ。なるほど。で、ごくりだよ。はい。で、これで、で、まあ多分大体早送りだったと思いますが、で飯田橋めぐちゃんに変えて OK 行きましょう。いやー、めぐちゃんのやつすごいなんか大人な女性って感じの BGM 素敵ね。でこっちマップ覚えてきたわ。でこれでここでみんなを待つと。でこれでこうだ。 OKリーダー、何かいい考え浮かびました？全然。依頼人をどうにかしなきゃいけないでしょうよ。本人にやる気がなくてはね。リポリン、依頼人、できそう？今は無理ですね。やっぱり長丁場か。あ、そういや。どうしたの、リーダー。気になることがあったっけ？さっき気になることを聞いたなと。ことの葉で、これだよね、居合わせで、この置いてったお土産の話でしょ？OK。リポリン、こないだ放送室を使ったんだよね。ええ、さくらちゃんの告白の特訓に。たまに何か渡したの？ああ、放送室使わせてもらったから、ジュース置いときました。ジュースか。たま好きだもんね。他には？それだけですよ。他にも売店でいろいろ買ってったけど。あれ、放送室に何か忘れてったかな。それがどうかしたんですか？いやいや、なんでも。たまに俺の品を置いてったリポリ。ふーん、なるほど。まだ何をたまちゃんが見つけたかはわからないね。で、めぐちゃんに変えて報告をすればいいのかな、ことの葉で。これ OK、いい当て。大森かなの恨みの原因がわかったわ。大森ってんだね、あの呪いの女子生徒。何なの？ターゲットに振られたそうよ、彼女の友人が。
友人ね。ずいぶん友達思いだね、こりゃ。ターゲット、複数の女子生徒を振っているのね。そうらしいね。彼曰く、ロマンチックな告白でないとダメだそうよ。いやいやいや、告白されるってだけでも十分ロマンチックでしょうに。モテ男の余裕かな。嫌だな、そういうの。でもロマンチックな告白って何ですかね。さあ、私にはさっぱり。さくらちゃんも相当大変ですよ。うん、そうだね。リーダーに情報は伝えた。オッケー。で、あとは源氏くんに帰ると、今回はこれ全く進展ないね。じゃあお開きってことで一つ。いいえ、情報は揃った。え？だって何も。リーダーが始めたわ。あ、リーダーの赤い糸紡ぎ。あや、じゃあちょっと待とうかね。赤い糸紡ぎとは、今後何をすべきか、どう舞台を用意すべきか。源氏の赤い糸紡ぎ。ついに源氏が本気で計画を練り始めた。彼は告白に最適な機会と舞台をどう用意すべきか、今までに得た情報から導き出そうとしているのだ。さあ、ことの葉で彼の思考を導こう。画面右上のヒントを見て、彼が必要としている情報をことの葉のリストから選ぶんだ。ちなみに、ことの葉は何度間違ってもいいが、連続正解している間はグッと表示が出るよ。ノーミスで糸紡ぎを終えるとパーフェクトだ。パーフェクトを出すと、物語最後で何かが変わる。へえ、なるほど。始めよう。まず依頼人、鎌田さくらについて。彼女、告白できるだろうか。鎌田さんはちゃんと告白できそうかな。ってことで、今ちょっとじゃあセーブしようか。セーブしていい、なんかちょっとしたエンディングみたいなの見たいから、これで告白ができるかどうかですが、居合わせかな、これかな。うん、本人がいないのに気絶しちゃうなんてってやつ。 OK、 言い当て。リポリン曰く、気絶するほどの上がり症らしい。困ったな。で、鎌田さん、どうすれば告白できるようになるかな。琴の葉で、居合わせだよね、多分ね。で、特訓これじゃない。おお、2連続言い当て、 OK。 リポリンと放送室で特訓したって言ってたけど、それにしてもよくタマが放送室の使用を許したね。リポリン、タマに怒られるんじゃないか。どれ？こっちかな？これじゃない？このリポリンちゃんが放送室に置いていったお土産、楽しめそうだわ。これじゃない？OK！3 連続いい当て。ま、一応お礼の品は置いてったらしいね。タマが言っていたリポリンのお土産、これはジュースのことじゃない。ジュースなら楽しめそうなんて言葉が出るわけがない。そうね。でもリポリンはそれ以外に心当たりはないようだ。じゃあお土産とは、他に売店で買えるもの？タマが喜ぶお土産、売店で何を買えるんだ？ああ、これじゃない？これかな？どっちだ？ちょっと待って、一回セーブしていいかな？間違ったら嫌だ。これで、はい、セーブしました。で、ことの葉で、これじゃない？この、ああ、女の子にも売ったね、カメラ。秘密なのにね、おかしいね。ああ、違った！くっそ！ロードしましょう。ロードして、ことの葉。いや、もう悔しいもんね、そんなんね。なんだっけ？売店で何を買えるか。これじゃない？こっち？そうじゃなくてさ、ビデオカメラさ、安物だけどねの方かな。あ、こっちだったか。くそ。ビデオカメラ、売店で売ってるらしい。しかし、リポリン、そんなもの買ったのか。直接聞いてみようか、リポリンに。リポリンが売店でビデオカメラ購入？そんなことあるのか？この、あ、女の子、これ、こっちか。女の子にも売ったねっていう方。待てよ、
売店でビデオカメラを買った女の子、そして放送室を使ったリポリン、面白いもの。なるほどね。そうか、引っ込み思案な鎌田さん、特訓の成果が生きるかもね。あとは小安さんか、彼が素直に告白を受け入れてくれればいいけど。あー、なるほど、ビデオカメラで特訓してる映像を撮ってたとかなのかな。で、小安さん素直に告白を受け入れるだろうか。で、居合わせでこれだよね。ほんとよ、ドラマチックな告白しろって、告白した子に説教なんて。 OK、 6連続いい当て。今のままじゃ鎌田さんを見向きもしないだろう。うん、ロマンチックな告白を望んでるらしい。ちょっとスリルを与えてやるか。小安さんを攻撃できる人物が誰かいれば。小安さんにスリルを与えられそうな人物はこっちの復讐してやる小安義光に、これか。 OK、 7連続いい当て。大森かな。小安さんにつきまとい、隙あらば復讐しようと企む人物。使えるね、彼女の復讐。手助けをしようか。何か方法は。小安さんが焦るような事件が何かあれば。なんだろう、あ、事件か。っていうことは、これじゃない。更衣室の周りをうろうろする男子がいるらしいのよ。よし、8連続いい当て。そういや、覗き魔がいるって噂だな。これが利用できる。もっともその覗き魔の正体はもう知っている彼だけどね。カンタ君でしょ。覗き魔の正体は僕も見た。彼にその気はないだろうけど。で、ことの葉で、これだ。それにしてもカンタ最近ずっと体育館裏にいるね。これでしょう。パーフェクト、完全いい当て。 OK。 ビデオカメラ、覗き魔、その正体。そうか、つまりカンタが幽霊を探せば鎌田さんが告白できる。どういうこと。腹減ったな。お、いい考えが浮かんだんですね。早速聞こうかね、私たちの行動計画ってのを一つ。さあリーダー、話して。うん、ターゲットにちょっかいを出す。え、依頼人じゃなくて。うん、これはメグにやってもらおう。そう、何をすればいいの。難しいな、メグちゃんとゲンジ君の声の切り替えが。ポキッとね、痛い。カナさんを助けてあげよう。カナさんですか。彼女ターゲットを恨んでいるのよ。リーダー、どう助けるの。復讐の手助けさ。手段はビデオカメラ。小安さんはうぬぼれすぎだ。少し痛い目を見てもらおう。分かったわ。カナさんにさりげなく接触して入れ知恵するんだ。ええ、それから。それから。その後はどうするのかに。見て終わり。あ、まあ、コックは。いやいやいや、リーダー、リタイアってのはどうなの。リタイアじゃないよ、見てって言っただけで。ダメだよ、ちゃんとやんなきゃ。そうですよ、いくら難しいからってさくらちゃんがかわいそう。まあまあ落ち着いて、なんとかなるからさ。何もやんないでもってなんとかなるって決体だな、コリ。あ、小安さんがモテモテだからって嫉妬してるんだ。市場挟んじゃダメですよ。わかったわかった。じゃあカンタとリポリンにも活躍してもらうから、カンタにすべきことを伝えよう。え、すべきことを伝えるの。なんだろう。あ、言い合わせなくなった。これだ、カンタが幽霊を探せば鎌田さんが告白できる。これでしょ。いい当て。カンタは結婚まで普段通りに、いいかい、普段通りに行動するんだ。あいあい、勝手な行動でもってリーが暴れ出さないようにってことかね。リポリンも結婚の時に備えておいてよ。もうちゃんと考えておいてくださいよ。まあ私には他にもやることがあるんでね。それじゃあ解散。なんか納得いかないな。
普段通りにね。たまに確かめたいことがある。オッケー、じゃあ秋葉くんで移動するっていうところなんですけれども、今日はこんぐらいで終わりましょうかね。ご視聴ありがとうございました。なんか舞台がこう整っていきそうですね。結構秋葉くんの中では固まってるっぽいな。なんか未定って言ってるけど、この普段のみんなの行動によってこう何出来事がちゃんと勝手に進んでいくみたいなことを秋葉くんは考えているんじゃないでしょうか。なんかワクワクしますね。ではまた次回、おつぴよでーす。